Listening to FM Hatsukaichi 76.1 Eruko Chan Times has just started. Hello everyone, how are you doing? This program is brought to you by Eruko Company Limited, publishing NHT Nishihiroshima Times. We will send you energy, excitement, smile and happiness. 皆さんこんにちは。Eruko Chan Times が始まりました。この番組は Nishihiroshima Times を発行している株式会社 Eruko の提供でお送りいたします。皆様に元気、ワクワク、笑顔とハッピーをお届けします。広島市の西区、佐伯区、廿日市エリアで11万部以上発行している西広島タイムスの最新情報をお届けする番組です。番組最後にプレゼント応募のキーワードを言います。そのキーワードを LINE の西広島タイムス公式アカウントより入力して申し込んでくださいね。あとハガキでも受け付けます。宛先は最後に言いますね。本日のパーソナリティは株式会社エルコ代表のエルコちゃんこと沖縄梨沙です。よろしくお願いいたします。今日も FM 廿日市のスタジオでゲストさんをお迎えして頑張ります。本日のゲストはスタジオ Y コーディネーター木原陽子さんです。後ほど詳しくご紹介しますね。エルコちゃんの I'm gonna do my best 間違えちゃった。エルコ頑張るこー。エルコちゃんの口癖、インスタグラムで時々つぶやいています。よかったらフォローしてください。エルコちゃんを探せのコーナーとかって、ちっちゃなエルコちゃんを見つけたらいいことあるかも。ついでにエルコちゃんの LINE スタンプ第1弾第2弾もよろしくね。西広島タイムスからのお知らせ。はい、お待たせしました。陽子も頑張るよということで、後から陽子ちゃんをご紹介しますね。陽子ちゃんって言っちゃった。あ、いいですよ。かわいい。はい、まず見てください。一面見てください。目指せ桜ジャパンということで、ね、未来の桜ジャパン、地元広島市佐伯区の、三和中学校3年生の宮本彩香さん、15歳ですね。アンダー15ホッケー日本代表入りということで、ね、これ地元のコカ・コーラレッドスパークスにね、選ばれたんですよね。すごいですね。そうですね、はいはい、馴染みありますか？ありますね。コカ・コーラのパレードとか振り付けとかいつもしてたので、はい、振り付けはしてた。その新しくレッドスパークスができた時に、うん、はい、そのユニフォームとか、はい、私の生徒が着てポスターになったり、動きを研究したりいろいろさせてもらいましたね。そうですか。ご縁があるんですね、はいはい、ありがたいと思いますね。すね、地元から、ね、選ばれて ね、すごいですね、はい、嬉しいことです ね、 嬉しいですね、はい、頑張ってください、はい、あ、すごい。はい、では次ね、いつもは私が考えてるんですけれども、月に1回ね、はい、月の光国際保育園の園長先生のミスター望月さんが ABC イングリッシュニュースというのを考えてくれちゃいましたので、ちょっとやりますね。はい、お願いします。 GoTo キャンペーン。 Using GoTo campaigns help you save money. There are many types such as GoTo travel, GoTo eat and so onIt is a little bit of a pain using them, but you should try them. They might finish soon, so hurry. という話でした。はい。わ、勉強になります。なりますか。はいはい。今ね、答えをね、読んじゃったので、はい、まあ、節約するは、なんとかマネー。ね。で、なんとかなどは、なんとか、うんうん。そして、最後に面倒だっていうことは、P から始まる、うん。ということで今言ったんですけれども、こちらが気になる方は答え合わせの動画がこの QR コードを読み取れば見れますので、はい、こちらの YouTube の方も見てみてくださいね。チェキラーウト。はい、後でおさらいしますからね。はい、お願いします。はい、では次です。すごい気になるのありました。私このドラゴンフライズ、あ、ドラゴンフライズね、ドラゴンフライズ、あの少し前にですね、はいはい、ドラゴンフライズ の、うん、あの試合のハーフタイムの時に、はい、ダンスを踊らせていただいたんですけど、はい、その時は海をきれいにしようっていうプロジェクトで、ゴミを捨てないようにしようっていうプロジェクトだったんで す、はい、 そ、 ですか。はい、その曲を書かれた方の、頼まれて振り付けをして子どもたちが踊ったんですね、うん、手話で踊りましたけど、はい、またご縁があるんですね。すごい繋がってますね。すごく嬉しいですね、はい、
まあ、アイザイア・マーフィーさんの写真とプロフィールが出てて、かっこいいですよね。かっこいいイケメン、うん、すごい好き。こうして見とくと次の時に応援しがいがありますよね。応援しがいがね、力が入りますよね。ね、マーフィーすごい。ではまた、ね、地元を応援しましょうね。あとすごい美味しそうなのがありますよ。自分へのご褒美にってことで、いやどれがいいかなって迷いますね。ラグジュアリーグルメ特集がありますよ、ね、アナクラウンプラザホテル、オリエンタルホテル、グランドプリンスホテル、どうですか、一日おきに行ってみるとか。いいですね。セロトングランドホテル、リーガロイヤルホテル、ね、木原さんはどれに行きたいですか。どれにしようかな、迷っちゃいますね。私ね、うん、欲張りだから、うんうん、全部行く、全部行きたいけど、うん、どうしようどうしようどうしよう、ホテルも大好きだしね、うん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 、まずは、ね、どうだろう、アナクラウンも行ってみたいかな、ね、うん、で、あの西広島タイムズ公式アカウント LINE でね、申し込んだら、はい、豪華のお食事券プレゼントもありますので、こちらの QR コードも読み取ってぜひ挑戦してみてください。やってみますね。 Try, try、 はい、はい、お願いします、はい、あと、あ、そうだ、この人この人、キラキラ輝くレディース8ページ見てください。この方、伊藤文恵さん、81歳、右上です。81歳の伊藤文恵さんが大竹市の三倉岳、標高702メートルを一人で登ったということで、やっぱり挑戦することが好きってすごい輝いてませんか。素敵ですね。素敵ですね。私ね、100歳まで踊り続けると、うん、もちろんですよ、はい、あの日野原先生とお約束したんです、うん、あの103歳までドクターされてた、はい、約束したんです、はい、木原さん踊ってくださいね。だから100歳まで、はい、先生なら踊れるよって言ってくださったんですけど踊れると思います。これを見てね、頑張ります、うん、はい、81歳でね、されてるんで、ね、すごい、はい、最後に、あ、このページ10ページ見てください。ウォーキングクイズラリー in 宮島ということで、いや、これ楽しいですね。そうですよ、クイズっていうのが楽しい。そうです、ワクワクですね、はい、ワクワク、ウォーキングクイズラリー in 宮島が始まりました。今週の24日の火曜日から12月の27日の日曜日までです。10時から17時までの間、期間中いつでも誰でも自由に参加可能で無料です。いや、楽しい、ね、このクイズをね、そこに行かないとわからないクイズがあったり、はい、あの本当に楽しいんで、ね、全部回っても4キロ弱ぐらいなので、4キロですか、うんうん、もう、はい、へのへのかっぱで歩けちゃう。いや、コロナの時に運動不足だったから、うん、ここでね、体脂肪燃やして、はい、もみじまんじもいただいて、そうですよ、これいいですよね、全部ですよ、素晴らしい、はい、2個もらえるでしょ、空気もいいし、空気もいいし、そうです、密にならないしね、はいはい、それでですね、まあ無料参加なんですけれども、最後にもあの山田屋さんのもみじまんじゅうもらえるところに、実は募金箱を設置しました。こちらはね、はい、宮島の自然を守るボランティア団体の宮島未然を守る会に全額寄付しようと思ってますの で、 素晴らしいです、ね、皆さんもちょっとのお金でいいんで、皆さんの気持ちを入れてください。歩いて健康になって、うんうん、募金してお役に立てるって素敵ですよね。いいことを知って、そうです、で今コロナ禍において、うん、体動かすところがない、密になっちゃいけない、ううもうこれしかないです皆さん、はい、のところ、宮島口の、宮島、廿日市観光協会さんの、案内所にパンフレットが置いてありますので、そちらを取りに行ってぜひ回ってみてくださいね。で、あのやり方がわからない人はこちらに動画がありますので、 QR コードで読み取ってチェックして行ってみてください。いや、素晴らしい企画ですね、はい、ありがとうございます、はい、まあ、楽しみです、はい、ぜひ行きましょう。はい、ありがとうございます。それではこの辺で1曲目を先生お願いします。はい、どの曲にしますか。マービンゲイ CD が1000枚ぐらいあってどうしようかと思ったんだけ ど、ね、マービンゲイの、うん、What's Going On っていう曲なんですけど、うん、ちょうどあの戦争で、兵隊の人たちが戦争に行く、うん、それに対してできた歌なんですね。うん、母たちが泣いてるよ泣いてるよ、うん、兄弟たちがどんどん死んでってるって、うん、なんでこんなことになってるのって、うん、で戦争したってどうにもならないって、憎しみは愛でしか消えないよって歌ってるんですよ。愛で勝つって、愛で勝つ、うん、で素晴らしい曲なんですけど、そのマービンゲイはなんと自分のバースデーの日に、うん、パーティーの会場で誕生日の日にお父様、うん、牧師さんなんだけど、うん、彼に撃たれて死ぬんですね。お父さんに、それでね、どうしてだろうかと思って、ずっと、まあ、私もいろいろ調べたんですけど、うんうん、彼は内向的で、うん、すごくドラッグに使ってたらしいので、うんうんうん、その辺でなんかトラブルがあったんだろうな、うん、と思います。あ、そうですか、うん、まあ、いい曲なので、じゃあ行ってみましょうか。素晴らしい曲ですね、はい、ありがとうございます、はい、ではマービン・ゲイで What's Going On。
空の下のビーチバー、夕日も最高。江田島ウミノススパ&リゾート。え、何の巣？ウミノス。今週のエルコちゃんが会いたい。はい、今週のゲストはスタジオ Y コーディネーター木原陽子さんです。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それではまず何者かなって皆さん思ってるので自己紹介をお願いいたします。ね、一体何をやってるって言ったらいいかなぐらい何でもやりたいタイプなんですけど、はい、まあ日頃は毎日ですね、ダンスとか、フィットネスとかを教えたりしてて、年に1回子どもたちでミュージカルをやってるんですが、これ25年続けてるんですね。原爆が落ちた広島から立ち上がっていく姿を25年間子どもたちと歌って踊って演技してます。はい、でゼロからやってて、はい、でまあ、今年は、まあ、いろんなことコロナのこともあったんですが、うん、8月に一応公演はちゃんとできたので、もうありがたいと思ってます ね。大変でしたけどね、うんうん、コロナの中やるのがよく、ね、はい、できましたね。素晴らしいです。でも子どもたちの力もあるし、はい、一番ちっちゃい子は2歳だったんですけど、うん、もう笑顔で歌って踊ってくれて。踊れるんですか2歳の子。はい、歌って踊ります。手話も覚えてくれて、でこの子たちが将来、うん、平和な世界を作ってくれると信じて私も伝えてるんですね。まあ、まあ、私たちは子どもたちに教えるのは、うん、未来に託せるからすごく幸せなことだと思ってます。うん、それとあの高齢者の方たちも健康年齢を長くするためにお手伝いできたらと思って、うん、腰痛肩こりがなくなるようなこともしながら。素晴らしいですね。はい、であとはとても嬉しいお仕事させてもらってるのは CM の振り付けとか、うん、まあ、いろんなことの振り付けとか演出、はい、あとはメイクとかスタイリストも好きなので、はい、もう何でもやってみたいので。全部ですね、何でもできちゃう。頼まれると私は力ないかも分かんないけど最善を尽くすっていうのがモットーでやってます。はい、もう努力する、はい、その時に自分は成長させてもらってます。うん、日々成長で、もうありがたいと思ってますね。わかります、すごいですね。はい、もう何か一緒に組みたいですね。本当にそうですね。で英語教えてほしいな。あ、そうそう、教えますよ、教えますよ。はい、はい、英語も教えるし、じゃあ、はい、ダンス教えてください。そうですか、もちろんもちろん。一応ズンバは踊れるけど他のなんかヒップホップとかも好きなので、はい、教えてください。で一応踊りはアフリカン、うん、ラテン、それから日本の古典だから。古典も踊っちゃう。万楽っていう古い踊りがあるんですが、うんうん、そういったのとかよさこい、うん、よさこいもで何でもやります。あ、素敵ですね。もどきですけど、フラメンコから何から。フラメンコもで前ですね、はい、テレビの番組の中で、はい、この曲で踊れるかって30種類のいろんなジャンルの曲をかけられてその場でね、即興で即興で踊るんですか。はい、やらされたことありますね。すごい。で一つだけできなかった。何ですか。何やぶしっていうの。何やぶし、ちょっとこれだけはできなかったんですけど、うん、まあ、あとはどうにか、アドリブで踊る。で私としては踊りっていうのはその時の雰囲気、うん、空気とか、うん、その場でできたパッションとかね。そうですそうです、そのライブ、うん、それが本当の踊りだと思います。中から湧き出たも の、うん、たものね、音楽とともに、うん、それが本当の踊り、ね、で、うん、あとはみんな振り付けですよね。うんうん、だいたい振り付けですよね。心のこもった自然な動き、これはやっぱりアフリカから生まれたもんだと思いますね。はい、わ、素敵。はい、アフリカンダンスもじゃあ教えてください。もう大好きです。いいですね。はい、超似合います。はい、はい、それではまあ本当たくさん聞きたいことがあるんですけど、はい、何かあのイベントがあるならば、そうですね、告知をしてください。まずですね、はい、来年になるんですけど、はい、1月22日に核禁止、はい、条約が発行されるんですね。はい、その日に原爆ドームのところで、はい、多分夕方になると思いますが、はい、キャンドルの中で子どもたちが歌います。はい、平和を願って。歌ですか。でこれは世界に配信されることになってますね。あ、はい、あ、いろんな方たちがアイキャンとかご存知と思いますが、はい、アイキャンしてます。ノーベル平和賞の、はい、その関連とかも全部皆さん集まって、うん、祝おうみたいな感じですね。そうですか。でその後ですけど、はい、その次の 次の日、ね、23日は、はい、クレドホールで、はい、今回6回目になるんですが、はい、NTT クレドホールですね。西日本最大級のディスコっていうのをやります。はい、ディスコ、すごい。こんな時にディスコって言われるんですけど、うんうんうん、
こんな時だからこそ、うんうん、音楽と、はい、いい音楽で体を動かそうと思ってます、はい、そうですね、はい、私もディスコ大好きよ。あのコロナのことはもう最善のケアをしながらやります、はい、はい、あー、なるほど、はい、でその次の日は同じところでステージを作ってるので、はいはい、今度は今年いろんなことでイベントがすべてフラワーにしろ、はい、東華さんにしろ、はい、夏祭りもすべてなくなりましたよね。花火もそうですね、で、はい、皆さん発表の場がなくなったので、うん、はい、あの発表の場をねできたらと思って、はい、みんなの発表会っていうのをやることにしたんです。はい、はい、いいですね、ぜひどなたでもいいので出ていただいたらと思います、うん、はい、そうですね、はい、みんなの発表会あの、ね、全部がなくなってしまったけど何かやっぱり拠り所がないとみんなのね、うん、パワーが出てこない、うん、そうですね、今こそ元気をということ で、はい、で最善の対策をしながら、はい、こういうイベントは ね、大事なことだと思います。あのコロナのことがあるので、うん、まあ、入場は制限します、はい、で、はい、入場無料で、はい、で細工の場合は、まあ、どちらにしてもあの YouTube 配信は2日ともやることにしてます、うん、はい、YouTube 配信ですね、はい、だからディスコの方も、はい、うん、状況によっては無観客になるかもわからないんですけど ね、はい、はい、ディスコの日は私も踊って DJ もします。あ、行きます。じゃあ私踊りに行っちゃおうかな、はい、で次の日は私が教えてるその、はい、ミュージカルやってる子どもたちとか、はい、私の教室の子たちも発表させてもらいます、はい、そうですか、はい、素晴らしいですね。見に行きます。よかったら歌でもいいし、はいはい、演劇でも何でもいいの で、どうですか。そうです、ね、歌と踊るとか。私あの踊りならエルコちゃんの歌も作ったから踊れるんですよ。そういう踊りでいい。子供たちがバックダンサーで、はい、バックダンサーでね、はいはい、あ、バックダンサーも友達がいるんで。いらっしゃる。それは最高ですね。あ、でも子供たちにも踊ってほしいから教えますので、はい、いいですよね、それ踊りましょう、みんなで、うん、ぜひね。でカラオケ好きな方もねこういうチャンスに打たれても、14×10m の広いステージで、うん、音響照明付きですから、ね、好きですからね、はいはい、ぜひよろしくお願いします、はいはい、また Facebook とかの方で、はいはい、お知らせを、ね、いたしましょう、ね、そうですね、よろしくお願いします。でもう一つ今考えているのが、はいはい、あの被爆ピアノのコンサートができたらなと思ってま す、 いいですね。その条約が発行されるので、うん、はい、その時にできたらなと思って今考案中でいろいろ企画しつつあるところです、はい、また決まりましたらお知らせくださいね、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、もう時間足りないわ。あ、そうですか、すいません。いや大丈夫です、はいはい、では2曲目のリクエストをこの辺でお願いいたします、はい、シングっていう歌で、はい、カーペンターズの曲で本当に爽やかで子供たちと歌ってるんですね。で、うん、歌でみんな幸せになろうって、上手じゃなくていいよ、下手でもいいよ、とにかく大きな声で歌おう、世界のみんな一緒に歌おうって、幸せになろうっていう歌です。素晴らしいですね。すごいです。それではカーペンターズで Sing。 ボストンで人気ナンバーワン、モンドセレクション2年連続金賞受賞、広島名産のレモンをぎゅっと閉じ込めた広島レモンスティックケーキ、頑張った自分のご褒美に、またお土産にも最適、ぜひボストンへ。はい、今月のプレゼントは海のすスパンドリゾート、ニューヨーク券ペア10組様と株式会社ボストンプレミアムレモンスティック5個入り8名様です。それではキーワードを言います。ハッピーラッキーエルコちゃん、どうぞ。ハッピーラッキーエルコちゃん、 Thank you so much、 ありがとうございます。 Please apply for this official account of NHT 西広島 Times with this keyword Happy Lucky エルコちゃん。このキーワードを LINE の西広島 Times 公式アカウントより入力して申し込んでくださいね。あとハガキでも受け付けます。郵便番号 733-8675 西広島 Times エルコちゃん Times プレゼント係まで、住所を書かなくてもこちらで届きます。締め切りは11月30日までです。それでは英会話のおさらいをちょこっとしときましょうか。はい、キャンペーンを使うと GoTo キャンペーンを使うとお金を節約することができます。いきますね。 Using GoTo campaign help you save money。 木原さんどうぞ。 Using GoTo campaign help you save money。 Yeah, very good。 これ使えるでしょ。はい、使いますね。 GoTo キャンペーンを使うとお金が節約できるんですよって、はい、節約しなきゃそうそう。でこの Using GoTo キャンペーンをいろいろ変えていくと、なんとかは help you save money、 何々はお金をセーブすることができます。この主語を変えると何でも活用できますので、ウォーキング、そうそう、ウォーキング help you save money、 もちろんですよね、うん、はい、何でもいいです、はい、使えるので
ね、ダンシングでもいいですよね。あの、そうそうですね、何でもいけ使えちゃうので使ってみてくださいね、はい、はい。もうたくさん言うことがありすぎちゃって、もういっぱいいっぱいあっちゃって、いっぱいいっぱい、なんか言い忘れたことないですか、はい、あ、さっきのシングっていう曲ですけど、うん、広島で世界音楽祭があった時に、うん、スティービー・ワンダー、ディック・リー、レスリーちゃんとかいろいろな世界中の歌手が来て、うん、その時のコーディネート振り付けをさせていただいて、この曲も振り付けしたのです。そうですか。英語で5曲、うん、子供たち50人に歌わせて、うんうん、でレスリーちゃんとか皆さんも一緒に踊ってもらって、うん、私が指導できたんです、その歌手の方たちに、で西田ひかるちゃんがスイングを歌ったんです、うん、センターでね。そうですか、はい、で私にひかるちゃんが、うん、あの教えてもらいたいので、東京どこのスタジオですかって言ってくれたのが嬉しかったです。ビッグな方たちとつながれてて、はい、すごくありがたいなと思いましたね、はい、で何よりもスティービー・ワンダーさんに会えたのが、うんうん、スティービー・ワンダーに会っちゃった、彼すごかったです。でお話できて、うんうん、子供たちリハ見せてやってほしいって言ったらいいよって、子供たちのために桜桜を弾いてくれました。リハですよ、誰もいないお客さん。そうですか。それで子供たちのために一緒に平和を願って、これからも歌と踊りを続けようって約束してくださいました。あ、素敵。でアイプレイの話、原爆劇の話をしたら、その中で彼のアイビッシュって曲をずっと使ってるんです ね。 あ、 そうですね。その話をした時も彼は喜んでくれて、うん、もうこれからもずっと続けるんだよって、そうですね、応援してるよって言ってくれたんです。はい、そうですね、私もね、原爆いうか、あの広島に生まれたからには、はい、これを世界中に伝えたいという、うん、何使命というか、あのスピーチコンテストにも出て、はいはい、原爆の話をしたことがあって、はい、現地のぜひぜひ一緒にやりたい、これからもアメリカ人の人が泣いたんですよ、はい、だからそういう活動したいから、ちょっとぜひご一緒に今度出てもらいましょう。もう出ます出ます、はいはい、もうちょっと時間が足りなくなっちゃった。もう今度、ね、木原先生、あの来年の1月1日の元旦の日って来れないですか。私ね、誕生日なのよ。そうそう、いくつは言えないけど、言わなくて、うん、誕生日です。ハッピーバースデーの日なの。本当に本当の本当の1日、よく31日の人がついでにってツイート、うん、言うけど、でも本当に1日の朝、嬉しい。お母さん大変だったと思います。もうね、今日ね、はい、全部言い尽くせなかった、はい、もういろんな思いとか、まあ、言えたんですけど、まだまだ足りないから、来年の抱負とかいっぱい言えますね。そうそう、楽しいことしたいですね、来年は。そうそう、考えましょう。コロナに勝ってなんか頑張りたいです。元気をね、皆さんに配りたいし、はい、みんなに元気を配りたいですね。よかった、元旦の日、素晴らしい年になりそう。じゃあ第2弾として来てくださいね、はい、お約束 よろしくお願いします。忘れないでね、はい、絶対来てくださいね。わ、よかった、嬉しい、ありがとうございます。素晴らしい誕生日プレゼントだわ、ね、そうですよ。しかもまた11月24日から12月27日の宮島ワクワクウォーキング始まったばっかりだし、はい、ぜひぜひね、はい、私はね、今日行くんです、はい、今日行って森の宿にお泊まりして、それから明日は広島ウォーキング協会の方々、快速屋の方々と、うん、その仲間たちと私は歩きます。クイズも解きます。クイズも解きますって自分が作ってるから答え知ってるんですけど、いやすごい、体脂肪も燃やして、お金も、ね、はい、セーブして、素晴らしい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。それでは本日のゲストはスタジオ Y コーディネーター木原陽子さんでした。そしてパーソナリティは、はい、ありがとうございます。元気ワクワク笑顔とハッピーをお届けするエルコちゃんこと沖縄梨沙でした。来週のゲストは株式会社ひなた代表取締役小田康弘さんです。お楽しみに。もう先生ありがとうございました。いや、ありがとうございます。楽しかったです。あっという間でしたね。もう笑顔がすごくいいし、 ありがとうございます。本当に楽しかったです、うん、もう踊りたい、はい、踊りたい。明日朝まで話しましょうよ。そうしましょうよ、はい、もう今日宮島来ますみたいな。それでは笑顔で Keep a smile. See you next week. Have a nice day. Happy エルコちゃん、エルコちゃんタイムスでした。 We had a really good time. Thank you for coming here to join us. Thanks again. Bye. 先生、ありがとうございました。バイバイ。一緒にハッピーハッピーミー、エルコラッキー。
きますように。